猫がトイレで安心するには静かな場所に置くと良い。猫の歯石や歯周病を予防するには歯磨きを週に数回行うと良い。猫が水を飲まない場合、少し鶏ガラを加えると飲みやすくなる。猫は9000年前に家畜化され、中東でネズミを捕まえていた。肉をジューシーに仕上げるため、室温に戻すと均一に火を通すと良い。